同じ厚みになってもね、あの橋なんで、ね、同じ突き方せんのやろ、泣き間違いなんで、実は思うたけど。今から決勝戦と、3位決定戦を行いますので、5番、6番、手を休めて応援してください。ご飯待ちください。7番テーブルはストーンを低めにお願いします。この間だけ、決勝戦1番テーブル上田和夫さん、上田清さん、3位決定戦、2番テーブル西川さん、萩野貴彦さん。なるがで、武田さんの僕もよくね、飛ばすときは。まあ、変なことはしてるけど、難しいことはやろうとしてるき、変なことはあるけど、変なこといかん。変なこといかんもんね。穴向いちゅうもんね。いちゅうね。惜しいもん。僕らやったら、ああ、もうそれさえ払えなと思うぐらいの飛ばし僕っぷりやもんね。合格みたいな。合格みたいな。なってない。なってない。なってない。大丈夫だ、出されそうやないかい。結局ない。うなずきをかつく。一回ちょっと行ったら面白いなと思ってるけど、たまる店の営業的には俺は3でです。3でね、しょうちゃんも言った、しばらく3で。ちょっと分かんないにあったらこうなる。面白くないな。ヤジがうるさいね。今何まで横行きは、あ、大丈夫、大丈夫、大丈夫。翔ちゃんのブレイクっていう声がないと。翔ちゃん、決勝のブレイクっていう声が間違いない。翔ちゃん、ブレイクコール間違いない。今までそうしてるんだよ。決勝戦と最近決定戦始めます。ブレイク。だから俺も言われてる。それは俺に言いましたよ。ブレイク。朝一みたいな。ここ一番面白いですね。朝一に今ハグしてくれるけど、この要は場外して取りに行くよ。ちょぼのうちやね。本当一緒の翔ちゃん仕込みよ。これしげさんのやないか。使ってやってる。さとちゃんのこれちゃんやもんね。あれ、あの、怖いね、怖いね。飛びがすごそう。いや、飛ばん全然。あ、そう。軽い気やん。あれ、しげさんなんだね。うん、ねえ、お箸で。なんかね、金、すごい硬い。そう、硬いな。お箸で突き。硬い音。カーボン系。うん、で、それでずれんってことは、先が軽い。いろいろやっちゃうから、いろいろできるもんね、聞いて違う。好きな食え食うどんも作れるし、芯も入れれるし。どっちがうんだ？どうした？カネヤとかも。ビリヤードのソフトの業界にもなさが加入してきたら、すごいシャッフル。登山でいいかよ。あれはあるんです、こっちに。あ、これやって体が、うん、私ホット、ミエホット、体はすごい重い。先を飛ばしてでもこれスクラッチあるなと思ったら手玉入れるとね。え？先を吹っ飛ばしてでも。そういうことになってくる。
触らんがマシだ。もう何も触らんがマシ。もうあの対面のファイルです。グラジしてもかんない。一緒やで。けど2ファウルくるです。もっときついから回ってる。もう3ファウル狙いされる。すごい。セーフティー作戦見たもん。いいや、なんかあれあれ。ちょっと一回体を覚えた。ちょっとすごいね。ごちゃごちゃやったところで、ごちゃごちゃ勝てもね。ごちゃごちゃごちゃもっと上手い人の方が上手なんだよ。車に乗られた秋さらにすごいことしてる。私はまだのこともないそれ。ねえねえ、どうして引かれない人一回引かれるよ。秋は一回分かった。じゃあ引かれる。引かれないじゃん。一回引かれて僕はこんなになってて神向き当ててくれると思う。いやこれいやこういうことじゃないよ。もう当ててくれた方がええわ。引かれない。ジンジャーエールは考えてほしいと思わなかった。いや、未来で。ジンジャーエールって何？生姜？先ほどレモン？未来で。やっぱでもライムっぽいよな。けど、あのよく永久の人がやるみたいなスリーパーツで行くような感じがする。もう話さないと話すでしょ。僕にはスリーパーツ取り入れる技術がない。あれ4番からんじゅうき、もう3個飛ばしてやったことが飛ばしてる。目があるな、大人。え？あんたのお姉ちゃんが疲れないと明日するThank you.
神妙やね。あんま
番長いよ、時間で。吉田君と高橋君。これがちょっと勝つことができる。これ出るために1週間に。あ、そう。ちょっと待って。まっすぐが入ってるもん。5時ぐらいで終わらせてほしい。遅いよ。早いと思っていいんだよね。生地してるから4機入らんない。まだちょっと早めに来た。気持ちだけがね。そう。腹立ってよ。腹立ちたい。入らんかったかよ。じゃあ深夜さんはつかむ。吉田さんついてくれ。吉田さんついてくれ。吉田さんはやっぱり上を求めちゃう。上やせよ。自分が挑戦しに行くって、そんな暇ないですね。大丈夫、1000円ついてくれ。いやよ、1000円もついちゃう。絶対本気。何万持ってこないですか。近すぎる、近すぎる。低い低い。低い低い。じゃあ昔から私はどれば取られたの。え、みーちゃんも取られたか。何でやるか。前の方がもっとやるんだね。うん、ゆうちゃん最高だな。でも私はね、女の子だけね、お酒500円とかやってくれるんだけど、でもお酒もなくて3杯4杯だからね。2000円3000円いくやんか、女の子の時にね。そうそう、俺やった時、過去の1500円ぐらいやった。デートは。まあ、ちょっと遅咲きのおばちゃんになるんで、やっぱ1000円クラスになる。そうか、違うか。おばちゃんはやっぱ1000円で。地域の時から、まあ、約7週間で水。男のギャンブルの話は、ね、聞かされてもね。いや、ギャンブルやな。1時に寝るって。まあ、負けると分かっちゃうけど。邪魔せられると思うんです。8歳の頃は俺の取り替えで、知らないのできた。
3歳ぐらいから全然1ぐらい3級取らないかんかったそうそう、あの3級だったら3級だったらうちはラスクだそうね、うちあれを取れなかったわ目の前にお風呂でほら早くね目の顔が死ぬかパリパリーよ、古着ねまあ、すかーえ、チンコみたいなすごい、ほんま目、これ持ってる嫌なことで全然違いすぎた無理だニコちゃんに脱ぎたいな感じだあ、もう私さすがにあいつね、ちょっとね娘が変態になるしやめないよそれで、お母さん、後ろ、お尻のものを戻りますねみたいなのやるか男の子みたいな
ね、しおちゃんの顔も見たいとてもやね。あんまりね、癖
すぎたビール、おっさんから女性に結婚だね。あのね、二人目がさんに身はちょうだいっていう中で、歯はもらえるさかいに。可愛すぎて。二人目も三人目もあげ。どうして？納得したやん。二人目がさんに身はちょうだい。じゃあ怒っちゃうか。いや、それはそれでいいわ。2010年。
ね、5年前。変だ。全然違う。まだやってきよ、2人さん。誰信じてるか分からん。これ。男の子って言ったら、うん、男の子、失礼。
行くって。勝利勝利勝利